4月29日、お茶の水クリスチャンセンターで J パッション東京2019が開催されました。 J パッションは教団教派を超えたクリスチャンのための青年大会です。今回は特別ゲストとして北海道のロックバンドナイトデライトが招かれました。会場のチャペルは満員、立ち見でも人が入り、およそ300名が集まりました。ここに集まってきた若者たちが本当に聖霊に満たされて、信仰が燃やされていく、それぞれの教会を愛して教会に戻って、教会で主に仕えていくという方向性を大切にしていますので、ここで熱く燃やされた若者たちが教会に戻って成長していく、そして伝道の働きを進めていく、そんな風になればいいなと思ってこの集会をしています。今回19回目となる J パッションの賛美は、王のキリスト教会の賛美チームシーカーズによって導かれました。聖会一のメインスピーカーはナイトデライトのドラマー、札幌新生キリスト教会のユースパスター田中道也牧師。マタイの福音書のペテロの失敗や田中牧師自身の辛い時期から回復した証を通して、人間の弱さと変わることのない神様の愛を語りました。どんな試練も乗り越えられない試練はないっていうこと、必ずその悲しみさえも喜びに変えられる、そういう理由っていうのがイエス・キリストにあるってことを僕は本当に体験させてもらいました。取り柄を失った時こそ、取り柄がなくても愛されてるんだっていうことを知ることができる。午後はナイトデライトのライブとトークイベントが行われました。希望を歌った熱い歌詞やサウンドで会場の熱気は最高潮に。その後行われたトークイベントでは、日常生活のことや教会の奉仕者、伝道者としてなど、メンバーのバンドマン以外の姿を見ることができました。教会の礼拝に友人を連れてくるのが難しいなら、前段階としてナイトデライトのライブに連れてきて教会の紹介をしたらいい、そのためにナイトデライトが存在しているなど話が弾みました。聖会2のメインスピーカーはナイトデライトのリーダー、ライトフルチャーチで教会開拓を始めた長澤宏則牧師。長澤牧師自身の経験を通して、教会を愛することの難しさ、その愛のなさもイエス様の十字架のもとに置いてしまおうと語られました。最後は神様に対する献身の招きをし、多くの会衆が手を挙げ立ち上がりました。献身って実はもう生き方だと思うので、本当にキリストの体を立て上げるために、教会のためにイエス様を愛するということを自分の生き方を通してしていくっていう、使わされた場所で本当にイエス様を愛していく、生き方をしていくっていう、それが献身だなと思うんで、もっとなんか自分の本当は身近にあるんだ、なんかこう伝えたいなと思ってます、はい。私の賜物とかはやっぱりよくわからないこともあるんですけれども、その中で本当に与えてくださるものがあるっていうことを信じて、教会の中でも本当に用いてくださるっていうことを信じて、これからも仕えていきたいと思いました。神様が一緒にいれば、神様はもう愛し続けてくださっているから、本当にその愛を持ち続けて、その愛を流していくものへとなっていきたいなと本当に思いました。 J パッション東京で受けた恵みが参加した一人一人の中にとどまり続けることを期待します。特別に神様に生き方を捧げた若い魂がこれから用いられるように祈りましょう。